野島崎にやってまいりました。岩場が点在してるので、初めてね、磯場の方に、向こうの方もなかなかいい感じだね。国定公園って釣りしていいのかな。ずーっと先の方まで岩場が続いてるんで、次々、ポンポンとやっていきましょうね。もう南国にいる感じだね、これ。おー、いい感じ。やっと本格的な場所に着いた感じするね。ちょっとこの辺入ってみましょうか。おっと、ここはね、なかなかいい感じの場所じゃないですか。